佐田久薬園は、鹿児島県肝付郡南大隅町佐田井座敷にある、薩摩藩直営の植物園跡。島津氏25代当主の島津重秀は、蘭碧大名で知られ、工学と藩財政への貢献のために、植物園事業に力を入れていた。佐田薬園は、島津重秀家老の新色次将が、藩主に龍眼を献上するために、宝暦年間頃開発したのが始まりと言われるが、資料でも正確な設置年月日を明らかにすることができない。その後琉球経由で輸入した南方の植物を中心に植えられ、園内には龍眼の他に霊子、赤鉄、大葉ゴムの木など熱帯植物が繁茂していた。最も古い山川薬園、鹿児島城に近い吉野薬園とともに三薬園と呼ばれ、藩財政に貢献したが、廃藩置県の時に廃止された。山川、吉野の2カ所がほとんど現状を止めていないのに対し、佐田薬園は 30R の土地に、藩政当時の植物がそのまま植わっており、貴重な場所として昭和7年10月9日に国の史跡となった。現在は園内を無料で見学できる。垂水市の垂水港から路線バス、佐田、大泊行き利用。70分。薬草園前下車すぐ交通不便な場所にあるため、自動車利用の方が便利である。ありがとうございます。